庄内廃車買取ナンバーワン、山形オートリサイクルセンター社長の伊藤です。いつも庄内チェーンのいらなくなったお車、ご家庭でご不要になったお車、車検入れのお車、事故車、エンジン故障のお車、バッテリー上がりのお車、放置車両などを買取させていただきまして誠にありがとうございます。最近の買取の一例では、日産ティーダ2009年式 C42 を買取させていただきました。ありがとうございました。どんな状態のお車でも買取はいたしますが、1995年平成7年以降の高年式事故車の高価買取には自信があります。どうぞお気軽にご相談ください。愛車の査定、見積もり、買取、また廃車についての詳しいお手続きなどについては、弊社スタッフが分かりやすい丁寧な説明を心がけて対応させていただいております。場合によっては庄内チェーンすぐにお伺いして査定見積もりしておりますので、どうぞお気軽にお問い合わせください。当社フリーダイヤルは0120-78-2522 です。また当社ホームページは YARC で検索してみてください。お車の価値は日に日に下がっております。後で後悔しないためにも、愛車の買い取り売却をお考えの方はどうぞお気軽にご相談ください。スタッフ一同お待ちいたしております。どうぞよろしくお願いいたします。